来た、ほら、ソロの香りが分かって、メンタルが2枚目、香りが分かって、メンタル2枚目、イエーイイエーイ、アスベスト、イエーイ、去年東京の UMP、UMP 東京戦でね、新ペーナに負けちゃったんだけど、第2位、ルビーを下して2位にやった男だよね。おいおいおい、すげえ口説き見せてくれんじゃねえの、フリースタイル上手すぎんじゃねえの。いえ、じゃあ、誰にしましょうか。じゃあ、じゃあ、ベビーリップの香里さん。イエーイ、香里ちゃんおいで。ベビーリップって今日もライブするね、クルーのシンガーの香里ちゃんが指名されました。かわいい香里ちゃんって、ちょっと待ったコールはありますか。ちょっと待ったコールありますか。香里ちゃんは俺のものだってやつ、香里は俺のものだ。はい、オッケー。マイクをじゃあ、どうしましょう。俺のマイクを使いましょうか。そうですね、マイク1本でいいんじゃないですか。あ、1本交換していけば OK。 ハイパーバトル、ハイパーバトル始まったから、女は取り合う、本能に根ざしたね、メスの取り合い。交換、はい、OK、 8小節ずつ行こうか。止めないで行こうか。どこどこどことかね、間にね、はい、挟んでもらったら分かるもんね。みんなこれ、女は取り合うよこれ。じゃあちょっとそこら辺平等に、香里ちゃんもアスベストの方ばっか見てるけど、体操も見てあげてね。オッケーオッケー、じゃあじゃんけんして先行を決めようか。はい、最初はグーじゃんけんぽい、先行で。よー、待ってくれよ、ね、もちろん印象に残るのは高校の方だけど、タリソンはあえて先行選んだ、この人間器のデカさ、それも香里ちゃん判定に入れてもね、入れるだろう。オッケー、じゃあ始めようぜ。準備できてる？オッケーです。オッケー、ビート切りましょう。いいねいいね、ラップスキルが試されるようなトラックだね。ビート止めるんですか？ビート止めないよね、そのままですよ。おいおい、お前さっき何話聞いてたんだかね。いや、ちょっと、香里さんに見とれてて、香里さんに見とれてます。そういうのも女の子見てるから、この人段取り悪いなって。減点、減点だからね、減点。女の子は減点方式で見てくよ、気をつけろ。OK、じゃあ先行体操、高校アスベスト。準備いいですか？いざ口説き落とせー。じゃあ判定に入りましょう。香里ちゃん、どっちの男が好きかい？好きだ。